まあ初参戦なんで、でかいインパクトを残せる KO をして、いろんな方に知ってもらえるようなに頑張りたいと思います。奥脇龍也、小学4年生からムエタイをはじめ、さまざまなリングで多くのタイトルを獲得してきた奥脇。19歳の若さでムエタイの殿堂ラジャラムナンスタジアムの王座も獲得してきた。10代のうちにラジャのベルトを取れたっていうのがすごい自信になりました。まあ、ラジャのチャンピオンだから普通の人には負けられないっていう気持ちはあります。ムエタイチャンピオンが挑むビッグバンデビュー戦の相手は、その対戦する相手がやっぱり強いっていうのがあるんで、すごくそのテンションが年がいも上がってますね。坂本浩一、43歳ベテランファイターの坂本、空手、ボクシング、柔道、キックボクシングとさまざまな格闘技経験を武器に、若きムエタイチャンピオンに挑む。キックボクシングと格闘技と全部含めたら、もう彼が生まれる前からやってるんで、その辺の差をちょっと見せつけてやろうかなと思ってます。年齢が若くはないんで、40過ぎて諦めちゃう人とかいっぱいいると思うんですよ。もうそういう人たちにもまだまだその元気を与えられるっていうか、40過ぎてもまだ頑張れば動けるんだぞっていうのを見せたいなと思ってます。ベテランの選手でも、まあ、僕の方が肩書きもあるし練習量も違うと思うんで、全部で圧倒したりハイキックで倒します。第7試合フライ級ビッグバンキックルール、奥脇龍也 VS 坂本浩一。2021年 11.14 横浜武道館です。スーパービッグバン2021フライ級 50.8 キロリミット3ラウンドキックルールとなります。一礼して赤コーナーに下がりました奥脇龍也、21歳、英和スポーツジム。 WMC 世界ピン級王座から始まって、 IBF ムエタイ世界並びに WPMF ムエタイ世界、そしてラジャダムナンスタジアムミニフライ級王座と数々のタイトルを獲得してきました。対するは坂本浩一、1978年生まれの43歳。この相手には当然意地も生まれるでしょう。22歳差の対決となります。今門戸を外して戦いに臨みます。両雄、楽しみなニューカマー。さあ、肘ありのルールに解き放たれていきます。赤いグローブです。奥脇、右のローキックから入りました。蹴りを坂本もすぐに返していきます。さて、放送席、俊太選手、そして谷山俊樹選手、ビッグバンで活躍しているお二方、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、俊太選手に伺いましょう。はい、まあ、このラジャダムナンスタジアムでタイトル日本人ファイターを奪ったというのは2019年9月奥脇選手なんですけれども、はい、日本人選手として8人目8人目らしいですね。さっきをちょっとインタビューさせてもらったんですけど、もうそれ以外にもベルトとかすごいじゃないですか。もう本当に実績バリバリですね。大変なことなわけですよね。そのいわゆるムエタイの二大殿堂と言われていて、そのルンピニースタジアムというのもあるわけですが、そのもう片方のラジャダムナンスタジアムで頂点を極めています。うわ、これも一発強い、それ快挙ですからね、完全に。そうですね。それからライジンのリングでも追沼龍斗選手に判定勝ちなんていう星もありますね。見てました。はい、強いですね本当に。あの吉成名高選手が同門なんですけれども ね、 そうですよね。その吉成選手がラジャとルンピニーの統一王者となって、その階級変更のためにタイトルを返上しましたが、それをゲットしたのが奥脇選手、赤いグローブです ね、 ですね。今奥脇君はなんか現じゃなくて元になってるみたいですけどね。そうですね、返上してますもんね。まあ、最新の強さ、うん、これがいかほどかというスーパービッグバンのリング上です。でも今回はちょっと肘なしですよね。あ、これはは、うんうん、おー、すごい、コンビネーション早いですね。早いですね。さあ、谷山選手、はい、滑り出しですけれども、どんな風に映ってますか。
まあ、まだあの1ラウンドだから、様子見かと思ったんですけど、結構重いローキックや、ローキック当たってるな、わ今ローキック来ましたね、そうですね、一発目から深いですよね、これ左のももですよね、完全に狙いすまして、さらにパンチから膝崩れました坂本、第1ラウンドもうダウンを奪っています奥脇龍也、1ラウンド目からローキックしちゃってますからね、もう完全にこれここでスイッチ入ってますね、飛び膝突っ込んでいった、空中捉えた、もう続行不可能です、奥脇龍也あまりに華麗な破壊力満点の主張を見せました、最後は低空飛行の飛び膝がっつり直撃しましたね、来ましたね、今なんか二段飛び膝みたいな感じでしたね、立体的にもう坂本は谷山選手完全にこれ判断することできませんでしたね、そうですね、そうですね、もういや今まだ立てないんで相当効きましたね、効いてますね、潤太選手、はい、その前の攻撃からもう組み立てといい、はい、爆発力といい、さすがでしたね、そうですね、この1ラウンドの中にも完全に凝縮されてましたね、確かにローキックをがっつり効かせてからの、はい、もう上でバスッともう直撃させた、その命中率も高いですしね、さすがです、精度の高さ、まあ、全部見せてくれましたね、そうですね、パンチのコンビネーションもすごい良かったし、パンチからボディーブロー打って最後ローキック、そうですね、はい、コンビネーションもすごい速くて強かったです、さあマイクあります、こんにちは、ボムから来ました奥脇龍也です、普段はボムでマイタイルールで戦ってるんですけど、今日は肘なしでビッグマンでやらせていただいて、とてもあのこんな大きいビッグマン出れてとても光栄です、ありがとうございます、どんどん強くなって大晦日のライジン出るんで応援よろしくお願いします、ありがとうございました、さあまだちょっとあどけなさも残る21歳の方は可愛いですね、まあでも本当に谷山選手、はい、これからってことですよね、いやもう実力が半端じゃないですね、これからまた楽しみですね、はい、試合が、さあ奥脇龍也、あまりに鮮やかなスーパービッグバン1ラウンド KO 勝利です。